こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットは始めていきましょう。今回の練習試合ですね、ポルティーヌハワーツと、いいですね。入った。みんなここから緑が来ました。微妙にボールに変化をかけているのがいいですね。こちらボールをスローイン。なんか雑ですね。よくない。危ない。コーナーキックになってしまいました。入れられてしまった。そして試合終了。
トビットは辛い。結構レアですからね、カルトビット。これは助かります。開幕まであと4週です。お、入った。いいですよ。チェンジオブペース。さあ、ここは乗り切ってほしい。ああ、だ、不要、簡単に出しちゃいけません。つけやキャッチ。うまい。あーっと流れてしまったが、それは無理でしょう。ゴールに吸い込まれていきます。第3試合目です。白浜イレブンとやってみますか。そのままで行ってみましょう。
さあ、五の前持ち松先生です。うまい。あ、真ん中を突破していきます。さあ2点目。キャメル、反則か。夏木危なかった。この前緑決めました。3点目です。センタリングから緑決めました。さあもう終了まであとわずか。決まりました。ということで開幕まであと2週になりましたね。気がつけば。解読した
あげよう。ということで、これであと2周です。次回が開幕前の最後の練習試合ですね。そして開幕となります。次回もお楽しみに。よろしければチャンネル登録高評価お願いいたします。ブログ、ツイッター概要欄に書かれているぜひご覧ください。ツイッターのフォローもお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画